は1番8の皆さんとイカメタルの釣りにやってきました。今から出征します。イエーイ。まっすぐになった状態でもそこから大体3秒ぐらいまでにこう噛みついてくるとか。じゃあそれ3秒以上そのままにしてたら、うん、でもその時によってね、火星によってその待ってる時間をちょっと長くしてやった方が釣れる時もあるし、それはちょっと様子見てからちょっとやってってね、今日は長く待った方がいいよとか。それではイカメタルのタックルの説明をさせていただきたいと思います。まず竿なんですけれども、イカメタル用の専用の竿でも結構ですし、あるいはティップランなんかの竿でも結構なんですが、特にはこの竿先で当たりを取りますので、この竿先の柔らかい竿を使っていただけたらと思います。でリールなんですけれども、リールの方は普通のスピニングリールの2500番前後でも結構ですし、今回私の方はあのレバーブレーキの方を使わさせていただいてますが、普通のスピニングリールでも当然大丈夫です。で糸なんですけれども、P ラインの 0.35 からだいたい 0.65 ぐらい、できれば細めの方が当たりがよく取れますので細めの方をおすすめします。でリーダーの方を、フロロカーボンの2号から3号任せていただいて、でその先にイカメタルとで枝を1本出させていただくような形の、今回はこの2本針ですねの形で釣りをしてみたいと思います。では釣り方の説明をさせていただきます。まずはタナの方は船長の方が指示がありますので、20メートルとか30メートルとか指示棚があれば、その指示棚の方で、P ラインの糸の方を見ながら、今回の糸の方も10メートルで一色色が変わるようになってますので、その色の変化を見ながらメーターを感じ取っていく形になります。で特にしてなくて底ということであれば、まあ、ラインが出なくなるところまで底の方に落としていただいて、一旦棚を決める形になります。今回ちょっと40メートル付近で狙ってみたいと思います。で棚が決まりますと、今回デュエルさんのイカメタルの方を使わさせていただいておりまして、デュエルさんの特徴としてはホールですね、フリーのホールの時に大きく、まあ、よりステイさせてイカにアピールする効果があるということですので、釣り方としましてはまずは大きく、大きくしゃくって、でフリーで落としていただいて、そのフリーの時に、非常にヒラを打ってイカにアピールする形になりますので、フリーに落とした後3秒間ほどステイをして当たりを出す。でまた少ししゃくってフリーで落とす。で当たりを出す。で少し当たりがなければ少しシェイクをしてイカにアピールをして少し落とす。ではこの繰り返しで、ホールをした後ステイをさせて3秒間待ってみて、当たりがあるかどうかを探していく形になります。当たりがなければ次棚を探していく形になりますので、今釣ってるところから5メートルないしは6メートルとか10メートルとか、まあ、要は棚を思い切って変えてみて、そこでまたフリーで落として当たりを待つということを繰り返していきながら、イカが当たる棚を探していく釣りになります。浅めで 20m ぐらいのところで撮ってきましたね。でうちのお店でも結構おすすめさせてもらってるデュエルさんの最近出た新しいからですね、これよく釣れるみたいなんで、ぜひ試してみてください。